こんにちは。本日のテーマは耳鳴りです。耳鳴りは国民の 10%、 つまり1300万人もの人が悩んでいる耳鳴りに効くツボをご紹介しようと思います。今回はですね、耳鳴りの第2弾になります。ですので、最初の耳鳴りの回を見ていない方はぜひそちらを見てからこちらの動画を見てみてください。概要欄から飛べるようになっております。さて、どうですか皆さん、病院に10件以上行っても耳鳴りが治らなくないですか？治す方法がなくて困っていませんか？病院の先生に心療内科や精神科を紹介されていませんか？耳鳴りは自律神経との兼ね合いが大変強い症状なのです。なので、耳鳴りを治すには自律神経を改善しないといけません。自律神経を改善しないで補聴器を使う TRT 療法を行って耳鳴りがなくなっても、自律神経が乱れてしまうので、それが理由で他の病気になってしまうのです。ではなぜ耳鳴りを専門で見る病院が少ないのかというと、耳鳴りは手術をするわけでもないし、耳鳴りの症状があっても医師からすると生活に支障がない、生活ができてしまうと判断されて、耳鳴りの症状の重症度合いが低いからなんです。そのため耳鳴りを専門で見る医師が少ないのです。しかし、当院はそのような方を救うべく、耳鳴りなどの耳鼻科疾患を専門として診療をしております。当院の施術は耳鳴りが発症してから何年何十年経っても9割の方は改善されます。ご安心ください。そのため本日は耳鳴りに有効なツボを3つご紹介しようと思います。まずは本日のツボをしっかり通して耳鳴りの変化が出るかどうかを行ってみてください。変化が出る方はそのまま様子を見てもらっても大丈夫です。押して少し変化するという方はまずは1週間毎日ツボ押しを行ってみてください。ツボ押しをしても全く耳鳴りが変化しないという方は、当院の専門の治療が必要になりますので、無料相談にてご相談ください。短期での施術になりますので、全国から当院に患者様が来院されております。では、実際にツボ押しをご紹介していきます。一つ目のツボはこちら、長灸です。長灸は手の太陽小腸経といって、ここの小指の部分から始まります。小指の部分をずーっと上がっていって、肘のところまで来ます。肘のところまで来たら、そのまま肩の付け根のところに来ていただいて、そこから肩甲骨をこのようにジグザグに上がっていって、ここの首のところまで来ます。首のところまで来たら、このように首の前側をぐーっと上がっていって、で、首の横をぐーって上がって顔のところ来てもらって長灸、ここに終わります。なので、そのためですね、耳の周りをの経絡を刺激することができるのです。長灸ですね、長灸の長は聴覚を指して、灸という字は古代中国の音楽で使われている5つの音の高さ、つまり音階を表します。現代では5つの音と書いて五音、九、小、各、超、うの5つの音として用いられています。ここから長灸というのは音を聞き分けるために大変重要なツボであることが分かります。そのため耳鳴りだけでなく耳鼻科疾患全般に大変有効なツボになります。このツボは
押したそばから耳鳴りがなくなってしまうという方もたくさんいます。当院でも突発性難聴や時間解放症などの耳鼻科疾患で来院された方に自宅でのアドバイスとして教えているツボでもあります。で、この聴灸は耳鳴り以外にも、突発性難聴、急性低音障害型感音性難聴、メニエール病、時間閉塞不全症、例えば時間狭窄症とか時間解放症、顎関節症、眼性疲労、視力の改善、認知機能改善、最近物忘れがひどい方なんかにも使えます。で、位置としてはここのところに丸っこい真珠、耳の真珠って書いて耳珠っていうのがあるんですけども、ここのところの前ですね、ここに手を当てた状態で口を軽く当てると、ここにくぼみができます。ここのくぼんだ部分が聴灸のツボになります。ここですね、ここのすぐ前、ここの前、この耳珠っていうところに手を当てて口を開けて、ここにへこみができます。ここが聴灸になります。では聴灸のツボの位置について見ていきたいんですけども、先ほどから言っているここの耳の真珠、耳珠ですね、ここのところにですね、まあ、三角形の小さな突起みたいな感じなんですけど、これね、真珠、ここのところのちょっと前に手を当てた状態で軽く皆さん口を開けてみてください。で、そうすると耳珠の少しちょっと気持ち下が斜め下、ちょっと斜め下に降りるとへこみができると思います。そのくぼんだ部分が聴灸になります。ここのちょっと斜め下ですね、ここに手を当てていただいて口をあっと開けると、ここの部分が、斜め下にあるところが聴灸ですね。で、ここを刺激します。で、これ押し方そのまま見ていきたいんですけども、今回ね、この左側だけ今やってますけど、やる際は同時に行ってください。右手と左手ね。で、口を開けて人差し指で口を開けた、開けっぱなしにした状態で骨こっちに押す感じです。口開けっぱなしの状態で指を骨に押し付けるイメージでこのように押します。で、それで10回刺激をします。で、その際にツボに当たって痛気持ちいい強さで押してください。で、このツボは息を吐いた時に3秒かけて押して、吸う時に口を閉じて離してを10回繰り返していきます。では皆さん10回やっていきますよ。せーの、口開けて、この時に口開けたままギュッて前に押します。1、2、3で口を閉じて離します。また口を開けて2、2、3吸う時に口を閉じて離してください。口を開けたまま3、2、3ちょっと今ね、私口開けたまま喋れないんで、本当は口開けてるとこういう風にこっちに押せます。こうやってね、ただ今口開けてると喋れないんで、今口閉じてやってますけど、皆さんは声に合わせてやってください。口を開けたまま、はい、4回目、前側に4、2、3吸う時に口を閉じて離してください。5回目、5、2、3吸う時に口を閉じます。口を開けて6、2、3吸う時に口を閉じます。はい、口を開けて7、2、3吸う時に口を閉じて離して、はい、口を開けて8、2、3はい、吸う時に口を閉じて離して、はい、口を開けて9、2、3吸う時に口を閉じます。はい、口を開けて10、2、3もう一回確認しますけど、口を開けた時に息を吐いてください。吸う時に口を閉じます。それを繰り返します。またこの部分にお灸をしてください。お灸についてのやり方は後日動画にて紹介します。また耳鼻科疾患は
耳の血流を上げることが重要なので、ニット帽やヘアバンドなど内側に貼るホッカイロをつけて耳を温めるとさらに効果的です。では先ほど説明したやつなんですけど、これ今回ヘアバンド用意しました。ヘアバンドのちょうど内側に貼る回路で、これ結構きついやつだったら貼らない回路、普通のホッカイロなんかでもいいので頭にかぶっていただいて耳に当たるようにしてください。で、それでホッカイロ、悪い方のね、耳鳴りがする方にホッカイロ当てといていただくと、大体ね、顔がブワーって真っ赤っかになってきます。で、暑かったら外すようにしてください。で、それを1日何回か繰り返してください。で、もしね、直接やってて暑いよという場合は1枚ハンカチか何かを挟んでいただいて温めてください。で、2、3時間は温められるようにしてください。その際、低温やけどになりやすくなってしまいますので、それはちょっと注意してくださいね。で、1日3回目、3回ぐらいまででしたら、ホッカイロやっていただいて構いません。で、特に寒い時期なんかはすごくいい。やっぱね、寒いと血管が収縮しますので、耳の病気にかかりやすくなっちゃいます。なので、お灸以外にも、ヘアバンドだとか、ニットキャップなんかで内側に貼る、もしくは留めるという形で、ホッカイロ使ってみてください。2つ目のツボはこちら、ジモンです。ジモンは手の小腰三焦経といって、ここの薬指から始まりぐーっと上がってって肘のところに来ます。肘のところまで来て肩のところまで行って、そこから肩甲骨に行きます。肩甲骨から前側に入っていきます。首のところをぐーって上がっていっていただいて、耳の周りをぐーっと回ってここの耳門に行きます。で、耳門からここからさらに行ってぐーっと行って、七九九、眉毛の八で終わるツボになります。そのため耳の周りの経絡を刺激することができるのです。この耳門の門、これはですね、経絡の気が出入りする場所で、耳鼻科疾患を治すためにここを刺激すると気が注入される場所ということから、耳の門戸という意味で付けられたとされています。このツボは水分調節作用や老廃物を取り除く作用があるため、耳鳴りだけでなくむくみの症状にも有効です。そのためこの粒は水との関係があるため、気圧の関係で症状が出る方におすすめの粒になります。雨だと調子が悪くなる、台風が来ると体調が悪くなるなどです。例えば気圧の変化で耳鳴りがする、めまいがする、頭痛がするなど様々です。気圧によって出る症状すべてに利用できるツボでもあります。耳鼻科疾患だと気圧との関係があるメニエル病や蝸牛がむくんでしまって発症する急性低温緩温性難聴には特におすすめのツボになります。耳鳴り以外にでもですね、その他の効果としてはですね、耳鼻科疾患全般、特に難聴、突発性難聴とかね、低温がやられている難聴とかね、中耳炎、めまい、耳の閉塞感、耳詰まっちゃってるよって人ね、顔のむくみ取り、顔のくすみの改善、不眠症などにも有効とされております。これはですね、ここのところにさっき言った真珠、耳の真珠って丸っこいのがあると思うんですけど、ここのところね、ここのところに手を当て口を開けると、ここのところが先ほど言った長臼でした。長臼から上に行って骨にぶつかるところ、ここが今回の耳門になります。では耳門のツボの位置を見ていきたいと思います。先ほどから言ってる耳珠のところで口を開けて、ひょっ、気持ち斜め下に落とす、ちょっとくぼみができます。ここのこっちに押し付ける、骨に押し付けるのが長臼でした。で、今度は押し付けるんじゃなくて上に持ってきます。上の骨にグッと上げます。親指なんかでやっても上に引っかかると思うんですけど、
グッと上に押した時に骨に当たるところ、ここがごめんなさいちょっと見えないんで少しずれちゃうかもしれませんけど、上にグッと押したところ、上に押したところが今回のこちらの耳門になりますね。で、押し方なんですけども、長臼は先ほど言った通り前に向かって押したのに対して耳門は上に向かって押します。押し方はしっかり行うか行わないかで効果が異なってきます。動画を何回も見て確認し、一緒にツボ押しを行ってみてください。このツボは症状がある方は痛く感じますが、症状がない方は押されても特に何も感じないツボになります。耳鳴りがある方で圧痛が出ている場合は大変有効です。ここ押して痛い方ね、圧痛がなくても効果はありますが、圧痛がある人の方が劇的に効果があります。このツボを息を吐いた時に3秒かけて押して、吸った時に3秒かけて離すって形を10回繰り返していきます。では皆さん一緒に10回行っていきましょう。これもですね、同様に軽く口を開けた状態で行っていきましょう。私ちょっとね、口開けっぱなしだと話せなくなってしまいますので、皆さんは口を開けた状態でやっていってくださいと。はい、行きます。息を吐いて上に向かって3秒します。 1,2,3 吸った時に離す。息を吐いて2,2,3はい、吸った時に3秒かけて離す。息を吐いて3,2,3吸った時に3秒かけて離します。はい、息を吐いて4,2,3吸った時に3秒かけて離す。はい、息を吐いて5,2,3吸う時に3秒かけて離す。はい、息を吐いて6,2,3上に押してくださいね。吸った時に3秒かけて離す。上に向けて7,2,3吸った時に3秒かけて離す。吐いて8,2,3吸った時に3秒かけて離す。はい、息を吐いて9,2,3吸った時に3秒かけて離す。はい、吸って10,2,3吸った時に3秒かけて離す。で、このようにですね、10回やっていきます。軽く口開けた状態で、ここの上、親指でなると よく分かりやすいですけど、人差し指でも上に引っかかるように、骨に引っ掛けるような形で押してあげてください。で、このツボに、先ほど同様ですね、まあ、北海道以外だとお灸、あと米ツボですね。米ツボっていうのは、私の動画を見てる方はね、よく分かると思うんですけど、お米粒をここにつけてもらって、サージカルテープでね、止める。で、サージカルテープはですね、薬局で売ってますので、薬局で紙絆創膏くださいなんて言うと買えます。紙絆創膏でここのところ止めておいてあげてください。で、米粒で止めた状態で北海道で温めてあげるとさらに効果的です。3つ目のツボはこちら、腸衛です。次はこちら腸衛ですね。腸衛は丹経といって、ここの動詞量、目から始まってここに来て、ここからぐるーぐーっと上に上がって耳の周りを通って、耳の後ろからまた頭の横を通っていきます。ぐーっと通ってきます。で、ここで目の上来たらまた頭の方を通っていきます。ぐーっと通って頭の後ろ側を通っていく感じですね。側面というかね。で、ここまで来たらまた肩に入ります。ここね、肩に入ってきていただいたら肩の前の方を通って横側に行きます。側壁側に行きますね。側壁からぐーっと落ちていって、ここから脇腹に行きます。脇腹行ったら今度鼠径部の方まで来ていただいて、ここから今度一気にお尻の方に行きます。お尻の方に来ていただいたら、そのままずーっと下降していきます。降りていきます。ももの側面を降りていきます。ぐーっと降りてきていただいて、足首のところまで来ていただいたら、ここの薬指の端で終わる。これが丹経になります。見ていただいた通り、耳の周りの経絡を刺激することができるので、
この丹経というのは耳に良いツボとされております。では、今回は腸へのツボなんですけども、腸へはもう一回行くと、腸球っていうのはこの侍従っていうのがありましたけど、これ気持ち斜め下に行ったところ、口開けた状態でね、これは腸球で、こっち側に押すんでしたよね。で、今度上側に押したところが耳門でした。で、この耳門から下にずっと滑らせていくと、ズボって落ち込むところで、これ口開けといてください。口開けて、ここが腸へです。口開けてないと分かりません。口開けて耳門から下にずーって滑らしてくると、ズボって落ちます。ここが腸へですね。で、このツボは強く押しすぎると違和感が残ってしまうツボです。強く押しすぎて悪くなるということはないんですが、違和感が数時間残ってしまうので注意してください。違和感が出た場合でも1日もすれば消えるので心配はいりません。このツボもお灸や米ツボをやってみてくださいね。押し方は、このツボは口を開けた状態で奥に入れ込む感じです。こっちですね、こういう感じで奥に入れ込む感じです。穴の深い方に入れていくようなイメージですね。で、押し込むようにして入れて奥に突っ込んでいくような感じですね。息を吐いた時に3秒かけて押して、吸った時に3秒かけて離してを10回繰り返していきます。じゃあこれもね、口開けた状態でやっていきますのでね。で、私また口開けてしまうと話せなくなってしまいますので、皆さんは口を大きく開けた状態で、この穴の奥の方に押し込んでいくようなイメージで行ってください。いきますよ、せーの。息を吐いた時に3秒かけて押します。1、2、3。吸った時に3秒かけて離します。息を吐いた時に3秒かけて押します。2回、2、2、3。吸った時に3秒かけて離す。息を吐いて3、2、3。吸って、はい、息を吐いて4、2、3。吸った時に3秒かけます。息を吐いて5、2、3。鼻の奥の方に突っ込んでいくイメージ。吸う時に3秒かけます。息を吐いて6、2、3。吸う時に3秒かけて離します。息を吐いて7、2、3。はい、吸って、息を吐いて8、2、3。はい、吸って、息を吐いて9、2、3。吸った時に3秒かけてます。はい、息を吐いて10、2、3。吸った時に3秒かけて話す。これを10回繰り返します。お灸を行う際も口を開けた状態でやるとさらに効果的です。で、なかなか自分でもね、一人でもできるんですけど、難しかったら誰かにね、やってもらったり横向きでやったりすると楽ですよ。口を閉じた状態でお灸しても効果がない場合は口を開けて行ってみてください。まあ、最初からね、口を開けた状態でやってもらっても構いません。はい、次ですね、耳の動脈について説明をしていきたいと思います。今回のここの、耳門、腸球、腸へのツボはここの下にですね、動脈が通っているため、このツボを刺激することによって耳の血流が改善されるため、耳鼻科疾患や耳鳴りには大変有効です。血管の突然な詰まりによって発生する突発性難聴の人は、発症から早急にここのツボを刺激すると大変有効です。入院中の方でも自分でできるので、ツボ押しっていうのはね、自分でできるので大変おすすめです。また耳の後ろ側も動脈が分布しているので、ここを指でですね、さすってあげるとさらに効果的ね。だから今回のツボっていうのはここのところなんですね。だからここの動脈を刺激するので、このように耳にちゃんと分布しているわけです。なので
耳の血流を上げるっていう西洋学的理由もあるんです。では今度はですね、耳鳴りのある方に対しての運動法をお教えしていきたいと思います。今まで各ツボの押し方について行ってきたのですが、さらにこれをさっきの各ツボを押した後でこのツボの押し方運動法を行ってみてください。では先ほどやったね、耳門腸球腸炎、ここを口を開けた状態で両方いきます。両方10回交互にこすります。ちょっとね、痛気持ちいいぐらいの強さで10回こすっていうか、口開けた状態でいきますからね。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、口開けた状態で必ずやってくださいね。痛気持ちいい強さですよ。そしたら今度指2本、これ両方やってきますからね。指2本でここの後ろの骨のところを10回刺激していきます。ちょっとこれもね、ちょっと気持ち強いぐらいの感じでいきます。せーの、10回、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。でここの部分ね、先ほどね、動脈でも説明した通り血管が通ってますので、ここにお灸していただいてもさらに効果的です。続いて耳たぶを下に10回引っ張ります。1、2、両方やってくださいね。3、4、5、6、7、8、9、10。今度上に10回引っ張ります。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。今度耳を外に、これをこうやってこっちに引く感じですね。10回いきます。耳を畳んで外に開く感じ。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。でそしたら今度耳を10回回します。まず右回りに1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。左回り1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。そしたら次はですね、ここの耳の後ろにとんがった骨があります。とんがった骨があるんですけど、ここの先端あたりを親指で揉んでいきます。1、2、3って形で、1、2、3って形で10回やっていきます。せーの、両方いきますからね、皆さん両方、右と左両方やってくださいね。せーの、1、2、3、2、2、3、3、2、3、4、2、3、5、2、3、6、2、3、7、2、3、8、2、3、9、2、3、10、2、3。このね、とんがってるところの先端の周りを揉んでるイメージです。そしたらですね、今度は5つ目なんですけども、このここにね、こうやって首曲げると胸鎖乳突筋という筋肉が出ます。ここの胸鎖乳突筋という筋肉をこの指3本で揉んでいく感じ。ここでつまんでいく、こうやってね、もしね、これつまめないっていう人は、あんま張ってない人、これつまめません。つまめない場合は、このように親指で押してもらって構いません。こうやってね。じゃあね、分かりやすいから親指でいきましょうかね。親指でいきます。じゃあ、親指で10回揉んでいきます。ここ、1、2、3、4、5。このラインまでいきましょう。1、2、3、4、5。これを10回繰り返します。せーの。1、2、3、4、5、2、2、3、4、5、3、2、3、4、5、4、2、3、4、5、5、2、3、4、5、6、2、3、4、5、7、2、3、4、5、8、2、3、4、5、9、2、3、4、5、10、2、3、4、5。このように
繰り返します。そうすると私今ねここ運動法でマッサージしましたけども、これだけでもかなり耳が温かい感じがします。もう一回確認すると、1番目、耳門、長丘、腸腰一気に擦ります。2番目、耳の後ろを指2本でこのように擦ります。3番目、耳たぶを下に10回、上に10回、耳を曲げ畳むようにして外に10回で、右回り左回りに10回、そしてここの乳腰突起という先端のところを親指で 1,2,3 と言って10回やりました。で最後ここの胸鎖乳突筋、これ耳鳴りに大変関係がある筋肉になります。だからね、下向いてる人とかね、そういう人はここの筋肉張ります。今スマホやりすぎとか、そういう人ここすごく張ります。でここ張ってる人ってね、頭痛なんかにもねなりやすいので、頭痛がある人なんかもここを、頭痛ある人はここの乳腰突起の下にしこりがあります。これしこり取るだけで頭痛が取れるようになってきますので、そういった人にも有効です。でここのところを 1,2,3,4,5 つってね、親指で10回やっていく。そうすることによって耳の血流、私多分映像で見てもらって分かる通り赤くなってますよね、多分ね。もう私自身すごくもうね、左側の顔半分が真っ赤っかになってるようだが、熱くなってます。皆さんもこうやってあげると血流が上がるので、耳鳴りだとか突発性難聴だとか耳の疾患全般に有効な運動法になりますので、ぜひ皆さん試してみてください。それでは最後にまとめのお話をしていきたいと思います。本日お教えしました耳門、長丘、腸腰をまずは1週間押してみてください。1週間押して変化が出る、ちょっと変化が出るっていう方は1週間しっかり押していただくと治っちゃう方も結構いらっしゃいます。治んない方は、戻ってしまうような方っていうのは、そういった場合の方と押しても全然変化しない方っていうのは、当院の専門の治療が必要になってきてしまいます。当院では耳鳴りの治療を最新医学に基づき施術を行っております。病院も何箇所も行ったけど治らないという患者様ばっかりです。今日も15年も悩んでいた耳鳴りが1週間で完治してしまった患者様がいました。当院の施術は基本1から2週間で行います。病院では基本的に耳鳴りに対する治療法はありません。お薬もありません。あるとすると TRT 療法といって、耳鳴りと同じ音を聞かせて耳を鳴らすという施術がありますが、これは基本的に24時間つけっぱなしにするので、自律神経がボロボロになってしまい、耳鳴りは治ったけど他の病気になってしまうのです。自律神経が壊れて耳鳴りがしているのに、自律神経をさらに壊してしまっては元も子もありません。当院の考え方からすると、耳鳴りで音を聞かせることを禁止しております。耳鳴りがする側の耳では音を聞かないでください。耳栓をおすすめします。それは外有毛細胞が音を聞くことにより痙攣して耳鳴りが起こっているからなのです。また TRT 療法の治療期間は最低でも半年、平均的には2年間です。当院では耳鳴りの施術はどんなに状態が悪い方でも3ヶ月です。通常の場合ですと1から2週間です。お困りの方は無料相談にてご相談ください。全国からお困りの患者様を受け入れております。また耳鳴りはストレスとの兼ね合いが強いとされているので、本日のツボだけでは収まらないという方は、概要欄に耳鳴りにおすすめのツボを載せていますので、そちらも合わせてご覧ください。今後もこのような動画の配信を行っていきます。ぜひチャンネル登録、いいね、コメントお待ちしております。皆さんの応援があると動画の作成を頑張ろうと思います。動画の更新頻度も高くなりますので、ぜひチャンネル登録といいね、コメントをお願いいたします。ストレスを抑え、ツボを押して
辛い耳鳴りからあなたも解消されましょう。